やるわ。おーやったすごいすごいこれはすごいうまっうまっネタモードってあるよ。はい。弟子になりたいと思ってる。あー意外だけどなんか納得できる人ですね。ということで、宮迫さん、はい、ありがとうございます。なんか、やついフェスに出ていただけるということになりまして。びっくりしました。チャンネルの方でね、ぜひ見ていただければいいんですけど。はい。今回こちらも。こちらのチャンネルにも出ていただけるということで、いやいやとんでもないです、もうそれは。いや宮迫さん、はい、これすごいですね。あ、これ新作カルパッチョ。カルパッチョ？はい、和牛のカルパッチョ。まあまあじゃないですか。いただきます、いただきます、いただきます。うまい。すっきりしてるわ。ありがとうございます。で、こういうことで美味しいです。早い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 。めちゃめちゃ早いな。これもすごいですね。あ、これはあのトリュフの。トリュフですよね。はい、トリュフのいいですか。はい。これはもう人気の、ちょっとだいぶ高級なんですけどね。香りが、あー香りがすごい。だいぶ。手もつける。うまい。ということで、ちょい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 。あっさりしてるね。もう始まってます？始まってますよね。コント始まって、まだコントはまだこれから作るんでしょ。はい、やついフェスに出ていただくということで、はい、今回皆さんこれ20年ぶりですか、新作コントが。20年ぐらい経つと思うよ。まさか歌だ、うん、歌を歌ってもらおうと思ったんですけど、うん、せっかくやっぱり芸人宮迫さんに来てもらうの歌だけだと申し訳ないと思いまして、いやいやいや、私はちょっとコントやらないですか、はい、って言ったら、まさかの OK をいただきまして、いや、あの今に至るわけなんですけども、動画の中で頼まれたら断りづらい。そうやってやればいいのか。じゃあこれからも違う違う違う、あかんあかんあかん、あかんねん。今から何頼めばいいんだろう。いや俺ちょっとほんま軽い気持ちで、うわ歌ぐらいやったら栄養の気持ちやったんが、はい、まさか、いやほんま今からドキドキほんまにしてるわ。僕も、うん、自分で言ったのに自分でドキドキしてますもん。俺見てたあの宮迫さんと一緒にコントできんのかなみたいな。いやすごいな。ちょっとテンションがめちゃくちゃ上がりましたけど。だからほんまワンナイぐらい以来じゃない、しっかりコントをやるの。すごくないですかそれ、うん、まあまあでも楽しみ楽しみ。なかなか、いや今までもあんまりこうやりたいと思わなかったんですか、コントとかは。まあ多分テレビに出てる頃はやっぱりあのやっぱ司会ばっかり、はい、もう、もう回しでしたもんね、うん、なんで、でまあ実質そのレギュラー番組で忙しかったのもあったから、はい、単独で何かをやろうとかにはなれへんかったな。めっちゃ好きでしたよねでもコント、うんうん、いっぱい単独もやられてたし。だからそのネタモードってあるやん、はい、その久しぶりに、まあ、もともとあったネタをやるのはできるけど、うん、そのモードを切り替えないとネタって考えられなくない。あ、そうかもしれないですね、うん、定期的にやっとかんとね。そうですね、そうそうそう、ちょっとブランクあると急に怖くなりますよ。そうやね、舞台お客さんの前が。そう、あれどうやってネタって考えてたっけ、うん、はい、って基本的に俺が考えてたから、はい、どうやったっけなとか、だいぶちょっとエンジンをまた、ネタのエンジンを回さんと思いつかへんもんね。今とかでも結構見ます、うん、ネタは見る見る見る、面白いもんねみんな。すごいですよね。すごいすごい、緻密ですからね。すげえ。一ボケみたいな。ああこれ。はい。名物です。これ極みタンションむちゃくちゃうまいってみんなが言ってました。そうなんですよ。コント楽しみだな。これはすごいわタン。これだけなんですよね。絶対これ以上は食べない。あの2人前からでお借りできないっていう。うまっ。うまいわ。こんなうまいんだこれ。歌もね、でも何歌いましょうね。何、まあ、歌合戦。ラビーズオーバーでいいですか。オーバーかな、はい、その皆さんのイメージはクズかラビーズオーバーでしょ。これ歌ってくださいってパターンもありなんですか。ああ、宮迫さんがちょっとこれ歌ってほしいとか。もうそれ知ってる歌なんであればいいですか。キングヌーとか。キングヌー白日でいいですか、ね、歌えるわけない。
コントで頭いっぱいの状態で、そっから白日覚えなあかんとかなったら、パニクるで。マフマフどうですか、マフマフ。マフマフ、はい、マフマフ、はい、ちょっと命に嫌われているっていう、あの紅白でものすごく高い歌なんですけど、声が命に嫌われているとすごい無理やん、無理やん。私は無理ですけど、宮迫さんだったらいけるかな。無理無理無理。宮迫さんって誰が好きだったんですか、最初は。最初お笑い、はい、俺ね、あれです、小学校の時に弟子になりたいと思ってた人がいてて、竹中直人さん。あ、意外だけどなんか納得できる人ですね。あの子供の頃、はい、あの笑いながら怒る人を、はい、電車に乗って、はい、あの何の番組やったか忘れたけど、電車に乗ってずっと一般のお客さんに、あんなやろ、めちゃくちゃ、ね、めちゃくちゃ分かる、はい、やってんのを腹抱えて笑ったらね、あれ何やこの人ってなって。はあ、珍しくないですか、大阪だと。竹中直人さん、あの結構だから東京寄りの、だから大阪でコントをやったんですよね、うんうん、けど東京寄りの笑いが好きや、もちろん新喜劇も大好きやし、はい、あのドリフ、ひょうきん族も大好きやねんけど、はい、どっちかというとあのビシバシステムさんとか、はい、シティボーイさんとか、そうそうそう、うわ好きで見てたな。で、あの伊勢尾形さん、はい、とかをなんか好きで見てた。へえ、まあもともとその役者志望だったから。あ、そうなんですね。そうそうそう、そのあの松田優作さんの探偵物語ドラマのがとにかく大好きで、この中に入りたいってずっと思ってたから、いわゆる大阪の漫才大好きみたいなタイプではなかった。あ、そうなんですね。もちろん漫才も好きやし見るけど、どっちかというとちょっと変わってたな。じゃあもともと結構シュールなんじゃないですか、好きなもの。あー、かもしれない、なんか、うん、そうね、はい、ただ当時大阪若手時代はあのより客に笑ってもらえるものをやってたから、うん、どっちかというとシュールはちょっと抑えてたかもしれない。そうだったんですね、うん、あ、これ、あれすいません、宮迫ハラミ、ぜひ。いや、え、これはもう宮迫さんの名前がついてるってことは、これ塩だれの開発を、はい、もう何十種類ってもやって、これはこのままですか。あ、もうレモンちょっとちょっとだけ、うん、ありがとうございます。いただきます。柔らか。ありがとうございます。肉汁が、うん、小籠包みたいに出ますね。ビヨー、ビヨー、ビヨー。江頭さんがあの120点くれました。いや、でも絶対そうですよ、ね、これとこれめちゃくちゃうまいですね。ありがとうございます。ありがとうございます。いやー、いい肉も食べさせてもらって、ネタもやってもらって、歌も歌ってもらって、で、酒だるも入れてもらって、もう酒だるがおかしいね。そ、酒だるがものすごくおかしい。10万やろ。でもなんか1000万って言ってましたよね。何が。あの串カツ2000万でしたね。2000万です。しょどういうもんでしょうね、10万なんて。バカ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 なの。入れます。100個。バカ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 100。マジで嫁にほんまにもう離婚されるから。200いけるってことですよね、2000万だから。200個。ドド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 ド、全部宮迫さん。気持ち悪いやろそれ。他の人の名前もあってやったらあれやけど。そうそう、たる、はい、ほんまに言うてる、はい。なんかさっき回ってるとうんって言うって言ってたんで。ええよ、坂だる。やだ、出てくれて、なおかつ嘘でしょ。おかしいな、もらう側じゃないの本来。そうなんですよね。そうなんですよね。そうなんですよね。これだけの労力かけたら結構もらわなきゃおかしいんですよね。まあまあ本来ね、はい、でもなんかあのめっちゃ楽しみになってきた。本当ですか、うん、嬉しい、ありがとうございます。久しぶりにやっぱコントしたいし。いや、俺もめちゃくちゃ見たいですよ。夏井フェス今年2022年6月18日19なので、はい、ぜひお願いしたいと思います。まさかの展開、ほんまネタ、そして歌、はい、よろしくお願いいたします。お願いします。ありがとうございました。生放送やったから、はい。全員かかってこいやの姿勢やったから。かっか
怖っこのギリの重さだけだそうそうそう面白いですね全然パワーないやん